下がってください。下がってください。すみません、下がってください。通ります。通ります。早く通ります。皆さん下がってください。昨日の地震でお亡くなりになられた方々に対して、ご冥福をお祈りしたいと思います。地震が続いていることからですね、二次災害の防止にも全力で取り組んでまいります。